不気味だけどなんだか綺麗な黄色い筋。これ飛行機雲なんですよね。すごく綺麗で動画撮ってしまいましたね。仕事中でした。なんでこんな色になってるのか。夕日の光を受けてこのような色になってるみたいですね。自然とのコラボで綺麗な演出をしてますね。感動しました。